次のタームになるんですけど、その時になんかこう、もう憧れのドラマーとかあったんですか？僕ですか。どうですかね。いや、例えばさ、まあ、その、バークリーの話をする。まあまあ、バークリー行く前は、一番最初に見たドラマーがエルヴィン、ね。あ。エルヴィン・ジョーンズを、その、小学校の時に見て、全然、なんとも、これがうまいのと思ったの。ああ。うん、なんか、ね、ぐしゃぐしゃだし、なんか、ぐしゃぐしゃに感じたし。感じますよね。うん。なんだこれ。で、その頃はフュージョンが流行ってて、うん。最前世紀、ハービー・メイソンとか、あはははクリアーじゃない。まあまあ、縦が見えますよ。クリアーじゃん。絶対こっちの方がかっこいいんじゃないのって思ってたんだけど、うんうん、みんながさ、エルヴィンすごいって言うから。エルヴィンはやっぱりすごいみんな言うじゃん。うん、みんな言うから、なんかわかんないよ、俺がダメなのかって思い始めて。おで、それで、どんどん出す。で、だから、高校生ぐらいの時にマイルスとかそういうの聞き始めて、うん、で、大学、まあ、バークリーに行った時に、一番最初に、えげっと思ったのは、でも、なんか、えげっと思ったのは、あれだな。フレディ・ハバードを入学してすぐ見に行った。メガタバーっていうこと。カール・アレンだからって。おー。カール・アレンがちょうど良かったの。ああ。クリアかつ、ジャズ。ジャズですね。クリアかつ、ジャズで。うん。その時にすごいカール・アレンが好きになって。ほほほほほ。カール・アレンでしょ。あと、ジーン・ジャクソンも。ははは。バークリー卒業したばっかりだった。ああバークリー卒業したばっかりで、まだボストンで結構やってたかな。まあやっぱりその世代になってくると、クリアじゃん。やっぱし。うん、で、ちょっとフュージョンっぽいこともやれるし、なおかつジャズ。そうですね、どっちも。うん、でその頃はその辺はすごい。なるほど。ああ、でもやっぱフュージョンだったんですね。フュージョンジャズだね。まあでも、割とね、最初からまあそうね、どっちもだった。でも大阪さんでしょ？向こう行ってるとき、ロイのバンド入るんですよね。あ、ロイってかデルフィーよね。ああ、デルフィー、ああ、そうですよね。うん。そう。で、最近もさ、それでなんか、ロイハーグローブの天気書いてるって言ってからインタビュー行ってたんだけど。うん。まあまあ、そう。デフィオ・マルサレスのバンドは、でもそれはね、本当に、バークリーの最後の頃、89年。あ、そっか。なんかこう、デルフィオさん系の知り合いの方言から話聞いたら、その、フュージョンでめっちゃうまい日本人ドラマいるから、こいつをジャズに改造するって言って、大阪さん改造された。なんでかっていうと、うんジェフ・ワッツがそうだったかななんだって。ああ。ジェフ・ワッツが、そのね、うん、まあ、デルフィーヨがそう言ってたんだけど、うん、ジェフ・ワッツはもともと7打マイケル・ウォルデンとかが好きで。あはははは。どっちかというと、まあ、フュージョンでもそっちのビート系のフュージョン。そうですね。ジェフ・ベックバンドですね。そう。7打マイケル・ウォルデンっていうのが好きだ。だけど、それがジャズをやったら、なんか新しかった。新しかった。だからそういう意味では、テクニックはそういうテクニックが欲しい。だからそういうテクニックを持ってる人に、で、僕の前に、デルフィーヨのバンドやったのはジム・ブラックって。おぉ知ってる？知ってます、知ってます。めちゃくちゃ、バケモンですよね、あれ。いや、ジム・ブラックも僕と同期で。ねえ。本当でも、まあ、だからジム・ブラックの後に僕。まあ、すごいですね、でもね。りょうくんはそういうこう、憧れっていうか、好きなドラマっていうか、そのジャズの好きなドラマって誰なんですか？まあ僕、その20代入ってから、僕22でバークリー行ってるんですよ。それから、うん、まあ、アコースティックジャズやり始めたんで、まあ、青春時代にめちゃくちゃ好きやったドラマで、やっぱ結局フュージョン系になっちゃいますよね。全盛期やったんで、やっぱり僕は
その時の師匠に、それこそ DCI の教則ビデオってたくさんあったじゃないですか。あれを20本ぐらい中学生の時に貸してもらって、まあこれを見ろみたいな感じ。僕はもう一番最初に、目がハートマークになったのはやっぱりデイウェックルでした。まあ、なるよね、ウェックルは。あの時代はやっぱ圧倒的に人気ありましたし。それで、何年ぐらい90年代初期ぐらいですかね。91、2年とか、アコースティックバンドとかの時ですね。はい。で、紅葉で、僕が行ってた紅葉が、僕が在籍時にマイクサンバンドを毎年呼んでたんですよ。それで、まあ、なんか、関西系のライブとかなんか、生徒をピックアップされて、なんか、ちょっと手伝いするみたいな。ドラム組み立てたりで。で、初めて、ワールドクラスのドラマーで、目の前で見たのがデニス・チェンバースやって。で、完全にノックアウトされたんですよ。されるわな。これはそうだよね。はい。まあまあ、デニス・チェンバースもその当時、要は、リターン・オブ・ブラック・アブラバスかな。もうちょっと後、前ですかね。まあ、とにかくそれぐらいの時期で一番脂乗ってる時期やったと思うんで。ダイヤシンとかもやってる時や。ああ、もうそうです。日本でもすごい人気ありましたよね。いやいや、間違いないです。ダイヤシンやってました。見に行った。俺はさ、ジョン・スコフィールドを見に行った時に。ああ、はいはいはい。オマー・ハキムだと、オマー・ハキム。バーマーは。で、行ったら、かなり黒人がドラム叩いてる。見に行った客全員がさ、なんだって感じになったわけ。本当に。だけど、一曲終わったら、もうなんだこいつみたいな。そうなんすよね。本当、全員の心持っていきますよね、やっぱ。デニシンバース。曲の、あれあるじゃん、なんか、ゴーゴービートの曲で。あれが始まった瞬間、みんなさ、何この人みたいな。衝撃的だったよね。ねえ、本当に。いや、そうか。デニス・チェンバースね。シンペダル買ったもんな。シンペダル買わん？ああ、買いますよ。そうか。いや、未だに僕、デニス・チェンバースだから好きです。うん、うん。うん。まあね。まあ、本当にね、すごいもんね。音圧でやられてまうもんね、まずね。そうだよね。あそこからだよ。今のアーロン・スピアーズに至る。いや、間違いないです。あの辺の、まあ、それこそ、アーロン・スピアーズとかもなんか2005年かなんかのゴスペルドラマが4人並んで、なんか、モダン・ドラマーズ・フェスティバルの DVD かなんかで、4人、並んで出てきた時の、まあ、なんか、結構、DVD の3枚組の3枚目ぐらいに入ってる、なんかインタビューだけで、多分あんま誰も見ないんですけど、で、それで、アーロン・スピアーズが、いや、デイ・ウェックルや言うてますから、とか、デニス・チェンバースの名前出して、やっぱ、まあ、ビニーとか、まあ、はい、スティーブ・ガット、の下の世代のフュージョンドラマの、要はボキャブラリーとかテクニックを黒人が消化したっていうのが、やっぱゴスペルチョップス。はいはいはい。それは、まず間違いない。そうだよね。ある時期からさ、黒人を真似するようになったもん。僕、それはなんかアメリカ行って意外でしたね。割となんかそういうとこに文化的な隔たりもあるんかなとかいう勝手な妄想を抱いて向こう行ったんですけど、やっぱり全然そのドラムっていう大きな、枠組みでは、黒人ドラマも全然白人ドラマリスペクトしてますし、その辺は全然関係ないっていうのがなんかすっごいいいなって思いました、ね。そうだね。あるにしたらもう全然違ったよ。僕もメル・ルイスの話を結構みんなでしてて、黒人いっぱいおって、はいはいはい、そういうこう肌の的なもので、そういうのって、なんかこう、
あんまりこう偏見があんのかなと思ってたら、めっちゃ責められて。なんか逆に怒られますよ、ね。それ関係あんのかみたいなこと言われて。いいもんいいって言って悪いんかみたいなこと言われて、すみません。いや、僕はどっちも好きやけど、みたいな。今あんまないっすね。昔、大森明さんがニューヨークにおった頃は、やっぱりこう、黒人は白人に なんかこう対してやっぱりこう意識的なものあったよねとは言ってたけど。まあでも、ある時からさ、やっぱりファーストジェネレーションじゃなくてセカンドジェネレーションになったあたりから、やっぱりこう、なんだろう、ジャズは勉強する、まあ良くも悪くも。ジャズのものになった時に、すごく変わったような気がする。で、俺だってそのデルフィーをやってた時に、デルフィーヨってすごいんだよ、もう。毎晩呼び出されてさ。やつの部屋に行くと、いろんな CD とかレコーディングを聞かされて、これを聞け、とか言って、これとお前の演奏は何が違うと、とかさ。超もう大変なあれだった。まあ、でも、そんな中でも、今を聞け、と。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日の動画があなたにとって面白いなとかためになったなと思われる方は、いいねボタンを押してください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。私のメールマガジンがありますので、詳細の欄から URL がありますから、そちらで紹介ページの方でぜひメールマガジンのご検討ください。毎日僕からメールが届きます。ジャズドラムのこととか、ジャズの歴史のこととか、心理学のことについて、毎日動画とその解説をお送りしますので、よろしくお願いします。3大特典もついておりますので、ぜひご検討ください。それでは今日は最後までご視聴ありがとうございました。黒田和義チャンネルでした。